おはようございます。あ、はい、SE 今回山田さんが制作してくれました。山田ゲリスです。山田ゲリスさんが SE やります。なんかある、なんかそのこれをいい、あ、いいかな。SE、まあ、一応フィルタリングリブスコールということで、うんうん、9年前にエイジョンが作った下水をコード感とか、うん、若干ちょっと、それはいいんじゃないですか。あ、すげえ、それオマージュですか、ま、混ぜ込んで、ね、その当時の雰囲気も入れ込んで、確かに入れ込んでちょっと作ってみようかなと。ストリングスツアーなんかその感じもちょっと出しつつ、印象もね、ちょっと楽しみ。いや、ありがとうございます。ありがとうございます。楽しみですね。今回どんなテーマですか？今回はね、2012年の英順が作ってくれたリブスコールの SE のちょっとメロディーとかをモチーフに作ったんですけど、おー、なんか英順が作った SE がこう、それこそ本当雨、こうスコールが生命の雨がこう降り注ぐイメージがあったんで、ちょっと僕のやつはそこからまあ10年東日本大震災から10年経って生活が少しずつこう震災で荒廃してしまった土地にもう一度こう人が命をこうそこにこう住み命をね命がこう点々とこう人たちがこう住み始めてどんどんこう生活が少しずつ新しい生活が始まっていくっていうイメージと、で最後にはその9年前の時の SE のメロディーがもう一回出てきて、全てにこう生命のスコールが降り注ぐようなイメージでちょっと作りましたね。いやー、ありがとうございます。皆さんもちょっと聞くのね、楽しみにしてください。山ゲリスでした。山ゲリスでした。はい、リハが今終わったところです。いや、かなりいい感じになってると思います。ちょっとね、ここまでで自分の出演、自分を撮影するのをすっかり忘れてたので突然出てきました。リハが、いい感じになっておりますということだけちょっと自分から報告させていただこうと思っております。リハの段階ではすごくいい感じです。ありがとうございます。初日ですけども、はい、意気込みをじゃあ一言だけください。来ましたね。はい、いや、まあまあこのちょっとリハ段階なんですけど、はい、まあこのフィーチャリングディスコールをやるにあたって、うん、ちょっと昔の映像もね、うん、いろいろチェックしたりとかして見てみたんですけど、なんかやっぱ今のこのメンバーのというか。演奏館でリブスコールが成り立っているのもまたいいですね。あ、その当時の良さもありますけど、はいはいはい、今また改めてこう楽曲を演奏して、まあ、いろいろリハやってアレンジとかね、演奏のポイントとかも突き詰めてやるとまたちょっと再構築してる感じがあって、プラスね、ストリングスも入るんで結構音楽的にも面白い聞こえ方がする曲もあると思うので、やっぱこのストリングスツアーっていうのは過去にもね、日陰のシンフォニーでやりましたけど、いろいろ発見もあるし新鮮味もあるし、
やってて楽しいですね。ちょっとじゃあライブでどうなりますか。あと30分ぐらいですね。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい。